ャレコメカラメストーン。このガーメンツの半袖シャツも入ってくるんですか。あ、そうですね、これはもうこれですね、これ。あ、あ、これか、はい、へえ。で、容器内とかの刺繍が入って、これとかの、はい、鳥の刺繍が入ったから多分。あ、でも確かに、あ、入ってますね。本当だ。ちょっと白ジャケット。はいはいはい。いいっすね。うわ、かっこいい。ジャケット今日入ってるな。あ、これですか。はい、ああ、なるほど。ちょっとまだ入ってきてない。はい、ちょっとかっこいいすぎるな。ウルトラジャケット。ちょっと待って。安い、いくら？これは、まあ、もっと売れないと、もっと売れません。はい。どうも。もっと売れないと。ローンですよね。これバテンとポストのクローブ。え、嘘、うん、すごっ、ちょっとすごいですね、オレンジオリーブ、オレンジと2つ入ってくるんですか。あ、そうです、オレンジ、これとこれが入ってくる。これとこれ、あ、めちゃめちゃ俺らの衣装と同じ色めちゃくちゃかっこいいですね。これなんか 天だけ青になってるのって意味なんですか。天がね、10周年なんで、10周年。うわ、なるほど、ちょっと知らないすごい。タグでやられてますよ、ね。自分でね。いいパスしてなかった。いや、だっていつも色一緒ですもん ね。全部文字。はい、で点なんか違うぞと。はい、すごい。あ、その10周年でポストとコラボしたんで。限定のアイテムなんです、ね。じゃあもう色もさ、53,000円。ちょっと衣装に合いすぎてるしな。かっこよすぎるわ。こことここってなんか繋がってるんだみたいな、なんか。あ、そうですね。はい。そういう、こっちからしたらそういうのもあります。そうですね。長谷川さんって、あの、デザイナーの人は今でも、はい、ニューヨークで、今、ロサンゼルスに今度引っ越してるんですけど、はい、で、そのオフィシャンって人はもう日本に帰ってきたの、ずっとニューヨークに住んでたんで、結構。仲がいいんですよね。仲がいいっていうか、あ、まあ、僕はあんまり言うのが悪いかもしれない。はい、アメリカでこうやってる日本人の方みたいな。そうですね、はい、やっぱりそういう同志という同志か、そうですね。うんうん、いや、素晴らしすぎる。うわ、このシャツも可愛いぞ。ナイジェル系ボンだ。これ、うわ。うわ、これもかっこいい。なんかベースボールシャツみたいな、ね、あの、その戦地の赴いて、その島とかにこう駐留してる時にこう、はい、あの敵が来ない時や島の時野球やろうか、うわ、あ、余裕だな、マジで余裕ですね。そういう、あ、あの米軍ですか。米軍の、そうですね、敵が来たら勝てない。いやそんなやつは勝てなくない。めちゃくちゃいいバックボーンだわ、それ。そうですね、こんな感じです。うわすげえ、すげえ、かっけえ。これ生地ってなんかもともとどっかに眠ってたものを持ってくるんですかね。わかんないですよね。その軍服から作ったか、そのテントとかそういう野営したものに使うとか、はい、そこまではナイジェル先生に聞かれてます。確かにナイジェル先生に聞いてみたいですね、いつか。レギさんさん、お会いしたこととかあるんですか。お見かけしたことあるけど、それは、なんか陽気なおじさんみたいな感じですよね、なんか。そうですよね、なんか写真しか俺も見たことないですけど、はい、30年ぐらい前にもやってたんですよ。30年、もうそれからやってる。パースリーさんとも古いですけど、はい、キャリアはものすごい古い人だった。そうなんですね、最近のブランドかと思って。確かに、最近のこと、俺勝手にそう勘違いしちゃってましたね。デザイナーについては古いブランドです、ね、そうなんですね、すごい歴史のあるブランド。なやっぱ話聞くと全部欲しくなっちゃうんだね。そうなんだね。やべ、コロナも入れてくるんだ。コロナ大好きですか。US ネイビーの、そうですね、海軍のやつかですね、多分ね、海軍のやつかですね。はいはいはい。ちょっと現代っぽくした感じなんですか。そうですね、背中にこう、あ、なんかサイズが刺繍されてるんでしたっけ。はい、そうですね、見てるんですよ。あ、そうそう、サイズが天才さんによく知ってますね。よしよし、サイズが天才って入れてあるんです。かっこいい。それちょっと下手そうにこう入れてあるんです。変えて、変えてこう、ちょっと雑な感じで、ね、いやそれなんか自分たちのグッズ作るときに真似したいな、それ。確かに、うん、サイズ刺繍するみたいな。金かかる。裁判やられんじゃない。え、俺が訴えられるの。スタッフのせいにするからいいや。スタッフがやったんです、勝手に。アーミーハットとネイビーハット。あ、そうですね、陸軍と海軍のハットです。これが空軍で
海軍、陸軍、あ、陸軍、陸軍、海軍、海軍なんて風で飛ばされない、あ、もうああそういうことなんですね。だからこう広がらないで、そう言われたらそうです、うん、円図も入ってくるんですね。円図もいろいろやってます。畑中好きだからね、円図。そうですね、はい、そうですね、そう、畑中めちゃめちゃ好きなんですよ、円図の。シャレかな、めっちゃいいっす、これマジでかっこいいな。その以下の記憶がでかい、確かに。ステッカー決めていいですか。あ、どうぞ。うわ、めっちゃかっこいい。これかっこいいよ。結構、これより一回りでかいから。あ、そうなんですか、うん、あ、そう、え、これより一回りでかいんですか。でかい、内容的にもそっちのでかいと思う。うわっ、めっちゃかっこいい。かっこいい、めっちゃかっこいいっすね。いやー、いい匂い。おい、なんかめっちゃいい匂い。ずっと絞ってやっ入ってたんですか。来てたんですか。そう、絞ってたんですか。うわー、これどうやって絞れるんですか、これって。内側に絞れるんですか。内側にあるんだ、はい、あ、ほんとだ。昔、ほんとだ。でも、そこまで絞るとあれなんだけど、でもなんかニューヨークで絞ってくるの流行ってて、そうなんだ。でも、内側には伸ばしてくるから、やっぱ伸ばすから伸ばしてけ。でも、これ確かに紐もなんか、これ柳沢さんブラウンに変えてないですか。いや、うまくちゃい洗剤で色落ちちゃったのかもしれない。もともとネイビー黒系のやつだったけど、洗剤でこの色に変化したの。多分めちゃめちゃかっこいい色に変わってる。これどこで買ったんですか。これもニューヨークで買ったんです。いやー、いつもこういうのは どこで買うんですか。ライナーは、ライナーは昔はアメコで結構あったの、うん、あ、もう結構そこらにあった感じだったんですか。ジャパンであったんで。ヤギザさんはブレザーの上とかに着てたんですか。うわ、かっこよすぎるな、ちょっと。その頃80年代で、はい、パチカザホテルってなくなった、そこのホテルで、はい、洋服のショーがあったんで、そこでスーツにその M64 着て、いやー、かっこいい。それで刺さったんですか。やられたんですね。食らったんですね。そう、気です。うわー、それすぐ双方を探しに行って。あ、もうその足で探しに行ったんですか。ダメだ、これ買わないと。いや、でもめっちゃわかります。街でそんなかっきいやつ見ちゃったら、うわ、あれ欲しいってなりますもんね。スタンジャケット、シャツジャケット、ちょっと試着してみてもいいですか。3番、うん、3番これね、うん、オリジナルのポケットの位置が面白いんだよ。そう、横にね、うん、ワークウェアではなんかよくある形みたいなんですけど、スロープはじゃない、横にあった方がなんかいいなみたいな。あ、かわいい。ポケット補強で入ってる。あ、すいません、ありがとうございます。うお、もう片方だけでもかっこよかった。え、マジ？よっしゃ。あ、いいですね。アンションいいですね。いい感じですか。今そのサイズどうですかね。ちょっとあのチームからそのぐらい、まあ、なるほどなるほど、まあ、こんなにいけないもんね、夏。そうそうですね、夏こんなにいないですもんね。そうですね、これ T シャツの上とかでもいけるやつ。そうですね、シャツオンシャツでもいい。はい、シャツオンシャツ。うわ、シャツオンシャツ。シャツオンシャツはもうちょっと一回見ていいですか。見て。はい。あー、いい。めちゃくちゃいい。ちょっとポケット手入れてみて。ここね、横についてるポケット、ここ。うわーマジでいい。うわーちょっといいです、かっこいいです。袖もなんか可愛いな。袖もここになんかちょっとピッピッ、あ、ほんとだ、立体になるようになって。めっちゃ良かったんだけど、触ったのこれでしょ、うん、ね。そうっすよね。タラコみたいな。ああ。その通気性がすごいなんで、はい、夏、はい、今はちょっと寒いんですけど、夏は結構通気性がいいんで。はい、いいっすね。確かに。皆さん、これにします。うわ、じゃあちょっとそれを、はい、プレゼント。ありがとうございます。取り置いてもらってた、はい、買いもあった。はい。ありがとうございます。ありがとうございます。マジでありがとうございます。はい、すいません、ありがとうございます。はい、最高、ね、最高ついてる。ありがとうございます。すいません、ありがとうございます。1ヶ月前、え、そうなんですよ。急歴できちゃった。急歴のめちゃくちゃいい解釈してくれてる。いいんですか。うわ、すいません、またお届けいただきます。すいません、ありがとうございます。ありがとうございました。ありがとうございます。
シャレかな。はい、いやということで山口さんプレゼントありがとうございます。おめでとう。はい、ありがとうございます。いや、いいですよ。八木沢さんからも、あの、旧暦で言えば、まあ、何十年っていう、そのね、うまく合わせてくれたから、八木沢さんが、この遅れを。いや、あの、素晴らしい。お話を、あの、もうね、あの、お話がもう誕生日プレゼントでした。あー、素晴らしかった。もう、今ね、ちょっと上がってると思うのよ。ねえねえ、俺の話聞かないで、歩いてる女の子見てる、お前。いや、カフじゃなくて女の子二人が通ったからね。ごめんね。あいや、マジでプレゼントありがとうね。もちろん。あれを着てまたやる気に満ち溢れた状態で頑張るぞ。もちろん。